さあ始まりました、バラバランスのミッションインポッシブル。よいしょー、ありがとうございます。嬉しい、ついに始まりましたね。始まったね、バラバランスの冠配信番組。すごいよ、めちゃくちゃ嬉しい。いや本当に嬉しい。個人名自己紹介しておきますか。一応あ個人名を、はい、僕バラバランスの宮崎と申します。お願いします。そして僕の名前が森田シンプルイズベストです。自己紹介シンプルー。さあというわけでね、はい、まあ、元気はあるコンビということで、わらバランスというんですけども、はい、この番組はですね、はい、僕たちが毎回パチンコと、はい、スロット2つでね、はい、いろんなミッションに挑戦して、うん、そのミッション達成を目指して、はい、ミッションが達成できたら、うん、豪華な商品がもらえると。本当に予想聞いてるように、パチンコできてスロットできて豪華商品もあるのらしい。もう聞こなさ、ありがとうございます。ありがとうございます。本当に。さあというわけで今回第1回の、はい、収録はですね、はい、こちらです。コーナー平井店さんにお邪魔しております。いやすごい、ありがたいですね。平井店さんはもう大きいから。大きいな、駐車場も大きいから最高だね。いやなので、うん、今日はですね、はい、どんなミッションを、うん、やるのかというのをですね、うん、こちらの方に、はい、紹介していただきたいと思います。 お願いします。どうもバラバランスのアツロクです。よろしくお願いします。3人目のみたいな。違う違う、はい、はい、ということで私、キコーナーチャンネル MC をやっておりますあっちゃんの号ことアツロクです。よろしくお願いいたします。来ました。はい、来ました。ということでね、はい、今回はバラバランスのお二人にさまざまな、はい、ミッションをですね、はい、クリアしてもらって、よし、超豪華、もう今回はですね超豪華な温泉旅行が、はい、マジっすか、本当にいいっすか、当たるための、はい、抽選券をあげようと思って。ちょっと結構今大事なことを大事なことさらっと言ってましたよ。大事なこと、大事なところだけちっちゃい声で言ってましたよ。だからミッションインポッシブルですか。ミッション成功したら、はい、豪華な、はい、温泉旅行が当たる権利が当たる。遠い温泉旅行までが遠い。いやいやいや、でもね、言うても、はい、ミッションクリアしないとその権利すらもらえないわけですから。そうか、権利がもらえるためにクリアすると。そういうことです。はい、で、まあ、一応ですね、はい、もう計6回ミッションにいろいろこれからね、はい、挑んでもらうんですが、はい、もし6回ともミッションクリアできれば、はい、もう 100% 豪華景品をゲットできるんですよ。なるほど、そういうことなんですね。そういうことです。はい、例えば6回挑戦して3回クリアできれば、はい、確率は 50%。 はあ、なるほど、わかります、はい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 、計算できます。なるほどなるほど。6回中1回しか成功しなかったら、はい、じゃあ何パーセント。まあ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 、難しいのは分かる。難しいの分かった、はい、低いっていうのも分かります。そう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 、だからできる限りミッションクリアして、はい、豪華なはいね、今回温泉旅行を用意してますんで、よし、ゲットするために、はい、頑張ってミッションをクリアしていただきたいと。マジで頑張りますよ。マジで頑張ってください。マジで頑張ります。はい、はい、ということで今回のミッションなんですけども、今回は海物語を売ってもらって、はい、ビンゴを達成するという、はい、ミッションになっております。なるほど、はい、まあ、海物語って売ったことありますか。あります。泳いでるやつ、いっぱいお魚が泳いでて、そうです、そうです、そうです、はいはいはい、それを9個のマスの中に、はい、図柄9個あって、はい、そのビンゴを達成して、ビンゴできたらクリアです。めちゃくちゃ簡単じゃないですか。めちゃめちゃ簡単ですよ。当てりゃいいっていうね、初回ですからめちゃめちゃ簡単です。そんなんでいいです。だけど、はい、それぞれにビンゴ票を配ります。ずるいなぁ。ちょっと待ってください、どういうことですか。2人で1回でいいじゃないですか。そんな簡単じゃないですよ。難しいっすよ。また音声が遠くなりましたよ。そうそうそう、1人1枚、はい、ビンゴ票を、ビンゴしてもらうと、はい、おのおのでね、おのおの、はいはいはい、やってもらいますので、はいはいはい、2人とも達成できれば今回のミッションはクリア、はい、まあ、言っても、うん、2人で成功すればいいだけです。そういうことです、はい、ビンゴすればいいだけです。そうだから、パチンコ楽しいじゃないですか。楽しい、楽しく打つ番組、はい、これが最高ですよ。楽しい番組で、これがバラバランスのミッションインポッシブル。そういうこと。楽しいが一番ですか。はい、はい、いうことでね、はい、今日は、ミッション、海物語でビンゴ、はい、やっていきたいと思います。はい、行きましょう。はい、ということで本日はよろしくお願いします。お願いします。頑張ります。さあということでですね、はい、来ました。今日の機種 PA スーパー海物語 in Japan 2 with 太鼓の達人でございます。なるほど、まあ、2人はこの台打ったことあるかな。この台は
ないかな。はい、僕もないです。初めてです。初めてです。今回打つのはアマデジタイプということで、大当たり確率が 99.9分の1、はい、で確変タイプなので、はい、突入率 55%。 なるほど。そうだから確変引ければもう1回の次の当たりも確定するからね。だから1回確変引けばもう1回来るから一気に2つからビンゴできると。まあ被らなければね、99分の1だよ。そう、当たりやすいから。めちゃくちゃ当たりやすいじゃないですか。いやだからもう今日は大チャンスよ。これはマジで大チャンス。マジ大チャンス。今日は大チャンスだからもらいました。本当に頑張ってください。多分達成できると思います、はい、絶対やります。ということで、はい、実践スタートしてください。頑張ります。お願いします。頑張ります。モードが選べるんだ、はい、俺ジャパンモードやっていい？ジャパンモードいく。ああ、じゃあ俺あれか、お祭りモード。お祭りモード。うん、うわー、ワクワクするわー。うわ、ちょっと待って、なんか地方とかも選べんだけど。え、地方選べんの？僕、広島出身なんでね、中国地方にしますね。広島の方見てますか？チャンネル登録してくださいね。関東地方。はい、じゃあ俺関東地方で、神奈川県出身なんで。あ、泡出たけど、熱い。泡出たけど打ってないから、打ってないから泡出ましたね。いきます。じゃあこれで打ち始めます。頑張ります。海物語自体はさ、俺3回ぐらいしか打ったことないんだよね。あんまりない。あんまりない。絶対俺が先に当てるわ。おー、なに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 、なに光ってた今。今のすごいよ。なんで こんなも光ってたんだけど。なんかすごそうだったよ。いや多分これ今あれだよ、この台に詳しい人からしたらさ、いやお前どこで騒いでんのみたいに言われちゃってるよ。お前どこで騒いでんのよって。マジ今なんか良かったのにな。え、な、熱そうだったんだけどな。なんかさ、リーチかかってるさ、魚のさ目が火になるとかも。なんか来たよ。え、なに、え、なに、なに、なんかドックンドックンしてる。え、なになにこれ。え、保留変わることってあんの？海物語で保留変わることってあるの？どうなん？え、何？楽しんでいくわいね。あれ、ここでリーチ。お、なんか、え、なんで？はしご2個出して。 お祭り騒ぎじゃない？え、いいんじゃない？次がなんかありそうだったんだけど。おい、どういうこと？当たってる。え、当たってる。なんで？なんで？なんだよ。え、なんで？え、何今の？どういうこと？え、当たった。やったー。何が当たった？え、何？誰？あんこ？え、当たってる。やったー。初当たりいただきました。嬉しい。シンプルー。うるせー。めちゃくちゃ楽しそうじゃん。チャンス？あ、チャンスってことは33回だって。あ、時短いっちゃったんだよ。じゃあこれいいんだよね、こっちで。いいよ、隣のことは気にしなくていいから。びっくりした。マジありがとう、よかったわ。いいいい、隣は隣だから。嬉しい。自分のペースでいいよ。あんな何にも怒ってない感じだったのに、暑いの来てたのかな。なあ、どうだと思う？うるさいな。頑張ろうな、みんな。気持ちよかったわ。リーチ？それそれ。え、なんか来た。え、なになに、あれ、タッチ。え、え、魚群、魚群だ、魚群。俺、魚群じゃ知ってる。魚群熱いんだよ、知ってる俺。え、マジで嘘でしょ。やったー。え、あー、でも勝った勝った。なになに、え、7、やったー。2種類目。マジ早。え、なに、お前やった。お前リーチじゃねえかよ。え、もうリーチしてる。アンコウとさ、サメ、あ、サメじゃねえ、あの、ナナのやつ、何あれ。あ、ナナ、アザラシってやつ。え、アザラシ、アザラシ、緑だ。あ、リーチかかってます。ほら、早っ。しかも今これ多分確変だよね。だからもう一回絶対当たるから、次でサメ引いたらもう俺ビンゴ完成。はあ、やったよお前。海物語楽しい。うるさいな。時短中に普通に引いたっていうことなのかな、さっきのって。知らねえよ。あの、
ふてくされるにはまだ早すぎるからうわ来てほしい。5来た。まあ5でもいい、5でもいいよ、5でもいいよ、5でいい、5頼む、5来てくれ。はい、いいですよ、いいですよ、5来てくれ、落ち着いて頑張ろう。5当たってくれ、5当たってくれ、自分のペースよ、自分のペース、自分、まあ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 、色がいい。何当たるか、当たる、当たった、何、またぐるぐる回って、5来た、5来た、やった、3つ目、3つ絡め。僕が今だから6、7、5当てたんで、今俺もうダブルリーチですか。俺ダブルリーチよ、頑張ってくれ。いや、やめよ、頑張ってくれって思ってたけど、それは他力本願だから、俺が頑張ればいいだけ。当ててくれよマジで。なんかいいんじゃない、なんかありそう。だって今ほら、パシン、ババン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 、ふすま、なんかありそう。なんもない。よう来たね、中国に、じゃなくて、なんか本当はさ、やっぱ2人でさ、ビンゴしないとさ、そうダメなんだけど、うん、やっぱ自分が今当たってて、格変値で余裕な分さ、うん、なんかタフが外しててもさ、なんか楽しいわ。なんじゃこいつやっぱあれか、お祭りモード、お祭りモードにしとけばよかった。 2、 2、これで2で、え、当たる、当たる、ギュンギュン言ってる、ギュンギュン言ってる、当たった、ら、え、当たったじゃん、当たった、マジ、もうめっちゃ、え、めちゃくちゃ調子いいじゃん。ということで、1、2、3、今トリプルリーチかかってます。嘘、本当、4でも8でも、やった。はい、ここからはですね、はい、いきますよ、ワラバランスのスタッフさん、いらっしゃーい、いらっしゃー、ワラバランスのスタッフさん、いらっしゃい。そう、なるほど、どこかで聞いたことあるようなタイトルですけども。ないです、はい、一体どんな、いいタイトル、はい、一体どんなコーナーなんですかこれは。というわけでですね、まあ、早速、はい、キコーナ平井店の、はい、スタッフさんをお呼びしたいと思います。はい、まずはこちらの方です、どうぞ、お願いします。どうぞ、こんにちは。まずはお名前の方お願いいたします。はい、今年入社いたしました平井店の二階堂元気です。二階堂元気さん、新入社員ということで。はい、なるほど、まだ1年経ってないですね。じゃあそうですね、もう少し1年、バリ新人じゃん。じゃあ、はい、いや、ただちゃん勝ってんよ何上に立とうとしてるの。いや、非コーナーでなんで働こうと思ったきっかけとか教えてもらってもいいですか。はい、もともと学生時代パチンコを打っていたので、はい、パチンコ屋さん自体に興味があって、はい、で、いろいろ見たんですけども、はい、ちょっと一番なんですかね、はい、優しさを感じたところだったので、それですよね、はい、入社いたしました。本音で語ってます。お、はい、語ってるよお前なんでそんなこと言うの。いや、そのなんかパチンコ屋さんとかよく行くけどさ、うん、優しそうだなとか思ったこと俺あんまりなかったから。いや、そんなことないですよね。そうですかね。なんかあれあるんですか、そのバイト先とかこの職場の方たちでこう飲み行くとかあるんですか。あ、たまに。 あるんですね、はい、あ、じゃあ本当にいい職場だ。そうですね、一緒に打ちに行ったりも。はい、これ本当そうですよね、はい、俺もパチンコ屋でバイトしてたけど、はい、パチンコ屋で働いてる人みんなパチンコ打ち行くんですよね。そうですあ、一緒に、はい、一緒に、そう楽しいな、それは本当にね。普段から二階堂さんはやるんですね、パチンコとか。そういうのは、はい、そうですね。なんか好きな機種とかあるんですか。パチンコですとやっぱりダンバインが一番好きですね。めちゃくちゃ流行りましたよね、確か。はい、後継族で流行ってるのが流行るので。ちょっと待ってください、こんな優しそうに見えて、勝負師。あ、結構あ、結構勝負師なんだ。荒いのが好きですね。荒いやつ、はい、荒いやつがね、はい、スタッフだから、その社員同士、お店に優しさを求めるけども、うんうん、やっぱ台にはね、激しさを求める。いや、そうよ。でもプライベートで打ってた時、実はこんな優しい顔してないと思う。実はこんな顔で打ってるかもしれないから。あ、意外ですね。さあ、そんな二階堂さんにですね、うん、まだ新人ということでね、はい、これからもっとね、スタッフさん同士でも親しみやすく、うん、お客さんとも親しみやすくなるために、はい、何かこうあだ名を決めてもらおうかなと。森田に。あ、僕決めていいんですか。はい、どうしようかな。
でも下の名前が元気さんなんで、元気って呼ばれてることは多分今まで友達とかではね、はい、ありましたもんね、はい、だから元気とかは使わずにいこうかな。そうね、そうね、うんうん、今までと違う。じゃあもう単純にこの爽やかそうなイメージということで、うん、はい、決まりました。二階堂元気さんのあだ名はうちわ。どういうこと？何が？うちわ。いや、爽やかそうなイメージあるからもううちわ。うちわ。うちわ。どうですか二階堂さん。うちわ。はい。はい。納得してねえ。はい。はい。全然納得いってない。まあでもやっぱ最初ってね、そのやっぱこうなんか馴染みにくいもんなんですよ、多分ね。はい。うちわちゃん、うちわちゃんって言われてたらだんだん、うん、あ、もうなんかパッとこう振り向くようになってると思うんで。そうですね。ね、はい、いいですか。はい、ありがとうございます。すいません。じゃあ今後とも二階堂さん、改めうちわちゃん、気候の平井店の方よろしくお願いします。お願いします。お願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ、行きましょう。続いての方はこちらです、はい、どうぞどうぞ。お願いいたします。よろしくお願いします。お願いします。ご紹介の方お願いします。アルバイトスタッフの石田さやかと申します。石田さやかさんです。お願いします。女性スタッフさんの方で一体どんなコーナーか知ってますか？これはいや、特にちょっと朝、把握してくれてないんですか、僕らのコーナーを。それはそういう、朝、今日収録あるよって言われまして、はいはいはい、で、店長からのご指名で3名。あ、なるほど。それこそなぜ、ね、なぜご指名がかかったかってことですよ。うん、石田さん、何スタッフの接客、うん、社内接客コンテストで入賞されてます。え、それはすごい。接客コンテスト。接客コンテスト。それってあれなんですか、その気候なの全社でやるみたいな。春と秋に2回行われまして、はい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 、で私はその春の部門の方で、関東の中で3位に、はい、すごい。関東で入賞させていただいて、接客のコンテストで。石田さん的に普段その接客するとき何かこう気をつけてることとか感じとかなんかあるんですか？まず笑顔第一で、さすが、はい、まず自分が笑顔を浮かべて、やっぱりそれでまあ、お客様とかスタッフ同士とかが、はい、まあ、和むじゃないですか、はい、いや、そういうの大事だなとは思いますね。すごい考えてますわ。ちょっとすごいその接客が素晴らしいとか伝わってきたんですけども、すごいいい人すぎてやっぱ悪いとこ知りたくなっちゃうんで。悪いとこですか？いや、悪いとこなんかありますよ。こんな最近こんなことしちゃったな、飲んでて失敗しちゃったなみたいな。悪いとこないって。マジで？でも、はい、うちに行った時は、はい、やっぱいつもは笑顔だけどちょっと笑顔じゃない時もあるかもしれない。そういうの、そういうの。やっぱりね、まあまあまあね、内輪君と一緒で、やっぱそれ熱くなっちゃうから。熱くなっちゃう時あるのはあるんじゃない？そういう時はありますね。ありますね、はい、だからその分普段お仕事で笑顔を振りまくわけです。なるほど、はい、さあ、そんな、はい、石田さん、やっぱりこうみんなからこう呼ばれやすくなるような石田さん、あだ名をね。あだ名、うん、あ、なるほどね。やっぱつけてもらって、うん、これやっぱりちゃんと今後ね、石田さんな、もっともっとお客さんとフレンドリーになれるような。石田さやかさん、はい、さやとかそういう呼ばれ方はしてましたよね。そりゃそうですね。石とか。あ、はい、なるほど、はい、わかりました、はい、はい、石田さん、はい、お話ししていて、この優しいところ、気立ての良さ、うん、全て踏まえまして、はい、決定しました。はい、石田さやかさん、新しいあだ名はオルガンです。何ですか？その育ちがいい人しかやっぱオルガンとか弾けないからさ。やっぱ育ちのいい家にはオルガンあったから。オルガン？ちょっと説明できます？なんでオルガンなの？あのわらバランスの森田につけられました。文句があるなら森田に言ってくださいって言えばいいんで。で、本名はって聞かれたらさやかです。なんだお前って言われる。はい、ありがとうございます。今後とも開いてのよろしくお願いします。お願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。気づかなかったけど、とんでもなく力入ってました、今ハンドルに。豪華なやつ来ないな。あ、広島終わっちゃったよ。リンリンリンって言ってるな。リンリン、何今ちょっと豪華なふすま見た、見えた今。見えてない。豪華なふすまあったよね、あったよね。あ、さっき来たよね、マグロ。リンリンリン、待って、さっき豪華なふすま見た気がする。あ、豪華なふすま、ちょっと豪華。え、これってこと？
マリンちゃんだ。マリンちゃんだ。今日初めて見たマリンちゃんだ。何プッシュ何ギョーグー来たギョーグー頼む頼むマジ頼む頼むやった当たったえ8嘘でしょビンゴマジやったやったえビンゴでしょビンゴえビンゴですよねこれやったえー、気持ちいい気持ちいいよしよくやったあとはなこれちょっと待ってこれを応援するんだもう素直に喜びたいんだから喜べよそういえば横のやつ一回も当ててねえじゃん勘弁してよえだからまずねこれで今森田が、まあ、ミッション達成してるからうん本当にちょっと俺がやっていやそうだよ第1回のミッションは絶対にクリアするべき最悪だよ本当にいやそうよスタートが大事なんだからこんなの8年間芸人やってさああ初めていただいた冠番組のさ、うん、第1回で、うん、あの1回も大当たり引けないってそんなやつ売れないよそんなやつ売れないよ本当にだからもうここで見せるしかないな何なんかぐるぐる回ってるなんでぐるぐる回ってるのこれ左下でずっと回ってるえ何左下ずっとぐるぐる回ってる俺だけおい痛いな左下でずっとぐるぐる回ってる何これ何あったなんでこれ59に50何あブルブル言ったなんでなんでブルブル言ってる何何何ことぶきって出てたよ当たってるえー頼むとギュギュなってるギュギュなってる頼む頼む頼むきたー嬉しいまた勝てまた勝てサンデギター学園花火どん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 おいケケほら上見してるケケしてるなになに今こっちこっちこっちいいからこっち見てほらお前よく似てんなそいつに似てる何1それそれそれ上いったおえ上いったって誰かいるよ誰かいるこいつなんだったっけな日本一おいおいおい何おいおいいつ押すのいつ押してんの何タッチタッチ今日も来たやったこれ頼む行くでしょ絶対行くでしょやったマジ海物語あの打ったことなかった楽しさ分かったわ急に来るの楽しいわ心臓バックンバックンするわやっぱ当たると何何何何何何何いい襖はい泡だ泡だでもめでたいもの全部揃ってるよ何おーびっくりしためちゃくちゃ熱そうワリンちゃんウリンちゃん何それ何それ見返りマリン何何これどうなるのこんなんいや魚群来たー魚群来たやっと来たマジで頼むよよいしょ当たったぜ当たったじゃん振り返りたくやちゃんいやラッキーいやマジでよかったうわ当たったなやマジやっとじゃん楽しいバラバランスのスタッフさんいらっしゃいよいしょ毎度おなじみはいバラバランスのスタッフさんいらっしゃいはいいや俺このコーナー好きよ早いなお前好きになるのめちゃくちゃいいと思う本当に始まったばっかよ、うん、好きよ、うん、あいいです普段はさあんま喋れないからさはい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 、はい、スタッフの方とね続いてた方どうぞこちらよろしくお願いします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 自己紹介よろしいでしょうかはい佐藤美奈子ですよろしくお願いしますお願いします知ってますか佐藤さんですねはい、今日の平井店さんの方でですね、はいお客様が選ぶ、はい投票のやつの1位ですよ僕言わなきゃよかった何の投票なの佐藤さんの口からちょっと詳しく言うとどういうことなんですか、はい、毎月一度、はい、総選挙というものがありまして、はいはいはい、あのメッセージカードとあとお客様個人で、はい、あの投票用紙というのがあってそれを、はい、あの一番多くゲットした人があの1位を、はい、取
来れるということで、はい、はい、あのポスターがあちらに飾られます。そうなんです、はい、それだからお客様からの好感度ですよ、これ。そう言ったら、あ、なるほど、ランキング人気ナンバーワンってことです。人気ナンバーワン、そうですよ、なるほどね。今ナンバーワン横に置いちゃってんだ俺らは。まあ、自分で言うのもやっぱ、まあ、それ恥ずかしいとは思うんですけど、やっぱその1位の理由っていうのはちょっと何だと思われますか？やっぱり私はカウンターが多いので、はい、お客様とコミュニケーションをあの、はい、取る機会がとても多いので、はいはいはい、その時にあのメッセージカードを毎日お渡しして、はいはい、お返事をいただいてるという形になります。カウンターなんですね。はい、これなどれぐらいですか今ここに、ここで働いて。だいたい5年くらいになります。5年、はい、なんでそのちょっと申し訳なさそうなんですか？恥ずかしいですか？1位、はい、ちょっと1位恥ずかしいですか？1位はいやもっとね、申告しててほしいですよ。そうっすよ、そうですよ、なんかもう1位で、ね、1位だったらこんなでいいですよ。いや、そういうの、それじゃ1位になれんのよ。これ1位無理、そういう人なれない。1位無理、だからこう、これ1位になれるのよ。あー、それが違うのよ。あさあ、今皆さんにですね、うん、スタッフの方にちょっと新しくあだ名をつけようっていうのをやってまして、僕らがですね、であだ名をつけて、そのあだ名で呼んでもらったらまたこう親しみやすいスタッフさんがね、どんどん増えるんじゃないかということで、うちの相方森田がですね、はい、はい、つけさせていただいてます、はい、そうですね、はい、お願いします。浸透したらいいなっていう気持ちで本当につけてます。本当に悪気とかは一切ありません。はい、はい、わあ、でもちょっと今日2個で迷ってますね。ああ、2択、うん、それはまあでも自分で選んでいい。今話した内容からでしょ。話した内容から、わ、うん、かりました、はい、はい、ました、話した内容で、はい、はい、決めました、もう単純に決めました、はい、話した内容で、はい、インスピレーションで、はい、はい、決まりました。佐藤美奈子さん、はい、あだ名決定いたしました。木下。なんで木下なんだよお前。あの俺ね、佐藤っていうのが俺はね、なんかねちょっとカチャッとハマってなくて、木下、名字の佐藤がしっくりこなかったしっくりこなかったから木下の方が俺はねしっくりくるのよ。なんかそんなわけないじゃん本当に。なんかはい、いかがでしょう木下。あー、もうはい、つけていただいたんであれば、はい、はい、私今日から木下で。ダメです、はい、絶対佐藤で言ってくださいね。木下で。で木下かチャンプで迷ってたんですけど。あ、チャンプね、あー、なるほど、うん、はい、どっち？木下、木下。、はい、すいません佐藤さん、はい、新しいあだ名、はい、一応仮にね、はい、木下で今後とも開いてのよろしくお願いします。お願いします。すいません、ありがとうございました。ありがとうございました。当たった、やったで。ビンゴで言うと、え、ビンゴで言うと2番はどこにあるの？なんだよビンゴって。お前ビンゴや、ビンゴや、なんか来てる、ちょっと若くしてる。なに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 それ、なになに、え、なに、うわ、めっちゃいい、これめっちゃいいよ。なにこれ、いやめっちゃいいでしょ。そんなめっちゃこう、当たった時ぐらい喜んでた今。え、またなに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 、触り方これでいいの？触り方はこれでいいの？わかんないけど、なに、なに、嘘でしょ、嘘でしょ、当たった、触り方合ってた、そこはいいんだよ、これでよかったんだ。うわ、当たった、49回転、早い、早い、うわ、やった、マジ楽しいわ。待って、こいつは6ってことは、また時短か。わー、でも当たってるわ、嬉しい。何だったんだろう、なになになに、金色のお城、あっそうな、なんかプシュ来てるよ。保留が違う、本当だ、緑色になったよ、あのいつも黄色のとこが。いい、待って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 、なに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 、マリちゃんふすま、立って、魚群、魚群来た、しかも7、待って、なに、嘘でしょ、よっしゃ、驚かせるわ、ラッキー。まあ、プレッシャーかけるわけじゃないけど、やっぱ初冠番組のやっぱ第1回っていうのはある、本当にマジでやりたいな。これこれこれ、そう、宝船あって魚群じゃないよね。頑張れ魚たち、エビあっち行け、アンコウとくと、当たったよ、
何今の。当たったやん。急に当たった。ラッキー。今ね、俺2、8、6抜いてるから4か3か9。いや、いけるじゃん。4か3か9。4か3か9でビンゴ達成。マジ？花火大会来たよ。まだ来る。なになに、これ待ってていいの？なにこれ。え、いいブスが閉まった。お祭りだ、来た。あ、いいよ、見て、今打ち上げチャレンジ、今日初めての打ち上げチャレンジ来た。行きます。これ泡か。ねえ、ちょっと待って、お前より4が来たらビンゴ達成なんだって。マジで、止まって。いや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 、もう何してんの。ふぅ、花火大会やってる。花火大会見て変わる。席変わるか。変わる。これは当たるでしょう。気持ちいい。やってよあれ早く。お前の、お前のキャラクターなんだから。気持ちいい。うわ。うわあ、めっちゃしてる。気持ちいい。マジ気持ちいいわ。お前はもういいんだよ。マジ気持ちいいわ。そろそろ終了。わー、お疲れ様でした。そろそろ終了ってことは、まだ終了ではない。アディショナルタイムが欲しい。アディショナルタイム、ちょっとまだ第1回なんで。そうだよね、そうだよね。じゃあ、はい、この緑の画面が終わるまで打っていいよ、はい。この緑の髪が終わるまで、終わるまで、早く、早く打って、早く打って。もうちょっとよ、本当にバカ、わずかな可能性だよ。ここで行くんだよ。この時短が終わるまでにしましょう。よし、よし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 、ラストチャンスですよ。ラストチャンス、ありがとうございます。もう今なんとか終わるに終われない状況みたいに作ってるから今。ダサしい。キューがいる。おっ、なになになに、なに、なに、すげえかっこいい。なに、すっげえけど、何が揃ったん。何で当たる？何が揃った？祭りボーナス？それランクアップボーナスみたいなやつ？何で当たってんの？これ数字で言う何？このビンゴにないやつだ。ビンゴにないやつ？ビンゴの前も何してんの？ビンゴにないやつで当てちゃってんの？俺当てても攻められんの？
こんないいやつ当てて怒られることある？お、当たったんじゃない？これ当たるんじゃない？おい、またマックス？え、10ラウンド2パー。お前でも図柄ねえんだよそれ。お前ビンゴに関係ねえんだって。お前ビンゴ、ビンゴしてるからもういいよ。いや、お前もうビンゴさせたいから。マジでそうだわ。どうなってんの今これ。お祭りチャンス。でもここでもしかしたらってことあるわけだ。いやそうだよ、当たったんじゃない。キュー、ビンゴ、ビンゴ来たー。やったよ。よっしゃ。マジでよかったわ。すげえ。はい、ということでワラバランスのミッションインポッシブル、はい、本日の、はい、ミッションは、はい、成功。やりました。おめでとうございます。マジでよかった。いやでも最後さ、はい、無理くりだよあれ。いやいや無理くり伸ばしたよあれ。いやいや、そんなことない、そんなことないですよね。うん、チャンスをいただいて、うん、も生かしきったんだ。そうだね、生かしきったね今日は。まさかあそこから行くとは、うん、あの展開からね、はい、よく引いたなってね、はい、すごい興奮した、感心しましたけれどもね。はい、やりましたよ。うん、まあ引きの方はねいい感じなのかなと。前半はね、はい、ほら森田くんが出て、宮崎さんが、そうですね、ダメで、まあ、一応ね560ほど、うんはまりましたけど、はい、どういう気持ち？想像の通り、うん、申し訳ないなしかもアマデジだからね。どうしようかな。アマデジで500は結構すごいよね。あの時が一番手汗かいてたから。でも逆にそうなってる時、俺もそういう時にさ、俺がハマるわけいかないから、うん、俺もちょっと緊張してた。その辺がね、やっぱね、バラバランスだけあってバランスが取れてた。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、いや達成ですね。まあ、はい、今回のミッションに関しては達成ということで、はい、今のところ1分の1と。よし、はい、もう成功率 100% の。よし、ね、あと5回これをね。あと5回これ繰り返したら、はい、温泉旅行は確定します。はい、本当にね、次回はね、めっちゃ難しいミッションしてやろうかな。いや、難しいですよ。それはおかしいです。まあ、1回目ですからね。はい、まあ、一発目ということでミッション成功おめでとうございます。ありがとうございます。まあ、次回もね、頑張って、はい、ミッション成功目指してね、はい、頑張っていきましょう。頑張ります。はい。はい。はい、ね。というわけで、はい、ぜひ皆さんの方ですね、はい、チャンネル登録の方よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。グッドボタン。そうそう、大事。はい、ご覧いただきます。はい、ぜひお願いします。よろしくお願いします。ボタン、はい、はい、ということで、また次回のワラバランスのミッションインポッシブルでお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。ありがとうございました。